浜名湖ガーデンパークでは今年の干支の牛にちなんだ大きな地上絵が描かれています。浜松市にある浜名湖ガーデンパークに登場したのは牛年にちなんだ親子の牛の地上絵です。縦60メートル、横40メートルほどの大きさで、展望塔から美しく見えるように計算して、芝生に塗料をつけて描かれています。今さ、走ってたとこさ、何が書いてあったか知ってる？牛。牛だった。今年牛年なんだけど、何か頑張りたいことありますか？野球。訪れた人は写真を撮るなどして楽しんでいました。浜名湖ガーデンパークの牛の地上絵は3月頃まで楽しむことができます。